Salve, salve, galera, beleza? Tô de volta com mais um vídeo de Naruto Storm Connections. Esse aqui é o capítulo final real da história especial de Boruto. E ele se chama Um Caminho à Luz do Sol. Essa é a última parte aqui. A gente vai ter aqui bastante cutscene. Deixa eu contar aqui, ó. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis. Depois uma batalha e depois mais uma cutscene. Então, eu espero que vocês gostem desse vídeo. Se gostarem, deixa o like pra ajudar, compartilha se possível. E comentem aí o que vocês acharam, beleza, gente? Então, vamos lá. Asaka. 今日は任務だっけ？集合場所は？ん、木の葉の門。それなら遅刻しないわね。じゃあ行ってくるわ。気をつけてね。こうして集まるのは久しぶりだな。 ゼロ関係の事後処理であちこち走り回ってましたもんね、粉浜流先生。ああ、なかなかにハードだったぞこれ。<笑>お疲れ様です。それで今回の任務はどんなものなんですか？うん、ペット探しだな。え、またですか？前も同じようなことしませんでした？ この前の騒動の折に土作さんに紛れて逃げ出したペットが多数いてな、今でも見つかっていない動物がいる。今日はそいつらの捜索と捕獲だこれ。今回は大変そうだね、ボルト。ボルト？え、あ、なんだっけ？おいおい、話聞いてたか？ 久しぶりの任務なのにそんな調子じゃ心配だぞこれ。大丈夫だって。俺はやるときはやる男だし。よし、これにて任務完了だこれ。思ったより時間がかかったね。あり。 俺がヘマしちまったからな。あんた、気合入ってないんじゃない？何回失敗したと思ってんの？だから悪いって言ってんだろ。この借りはちゃんと返すってばさ。そういうことじゃなくてさ。木の葉丸先生、今日はもう終わっていいんだろ？そうだな。追加任務も入ってないようだし。そんじゃこれにて解散だな。お疲れ。 ちょっと待ちなさいよ。それじゃ、木の葉丸先生。ああ。ねえ、ボルト。なんだよ。あんた、 この前からずっと元気ないけど、もしかしてナナシさんのこと気にしてんの？はぁ。やっぱりそうなんだね。別に関係ねえだろ。何考えてようが俺の勝手だ。それが元で任務中にヘマされちゃこっちに迷惑かかるんだって。悪かったって言ってんだろ。ねえ、 今思ってることを話してみなよ。それで少しは楽になるかもしれないじゃん。私ら同じ班の仲間でしょ。あのメルツとの戦いがあってからずっと思ってることがあるんだ。どうやったら俺はナナシを助けることができたんだってな。その時の報告は聞いてるけど。 状況から判断すると彼女を助けるのは難しかったんじゃないかな。あの時七代目もサスケさんも
力を使い果たしていて、君もボロボロだったんでしょ。しかも彼らが作った金庫樹の輪は対象者にかなりの負担をかけていたようだし。よく調べてんな。金庫樹については親から聞いた情報だけどね。はぁ、けどそれでも俺はなんか方法があったんじゃねえかって思っちまうんだよ。でそれが頭ん中ぐるぐるして集中力が欠けちまってる。情けねえってばさ。ボルトン、あ、ねえ、久しぶりに3人で忍者ヒーローズやろうよ。ああ、その感じだと全然やってないでしょう。久しぶりにみんなでやれば気晴らしになるんじゃない？けどよ、大好きなゲームでもやればあんたのその神器臭さも薄れるでしょ。ね、美月もいいよね。うん、それじゃあ決まり、この後向こうで集合。んじゃあ後でね。強引なやつ。サラダなりに気を使ってるんだよ。それは分かってるけどな。忍者ヒーローズか。久しぶりだな、ここに来んのは。いるわけねえか。そういや、あいつらどこだ？まだこっちに来てねえのかな。ボルト。あ、トネリさん。話がある。時だまりの間に来てくれ。仲間の二人はもう呼んである。話？一体何のことだってばさ。詳しくはそこで待っているよ。なんだ？話って？まずは現世の事件を無事に解決したこと、本当によくやってくれた。無事ってわけじゃねえけどな、俺の中では。君が苦悩している理由は分かっている。だからこそこの空間をこれまで維持していた。どういうことだよ。本当ならナナシさんが亡くなった時に消失するはずの空間をトネリさんの力で残してくれてたんだって。え、そうだったのか。そんなこと知らない世間は勝手に雷門カンパニーが開発を引き継いだとか言ってたけどね。それは仕方ないんじゃない？トネリさんが絡んでるなんて全く分かんなかっただろうし。話を戻そうか。私がここを維持している理由はある奇跡を起こすためだ。それはこの空間を使わねば決してできぬ、まさに禁忌の手段。なんか大層な話になってきたな。一体何をやろうってんだ。歴史介入。歴史介入？そう、かつて君にやってもらったのは過去をめぐりナルトの記憶を回復させる行為。それには制限があり、君自身は介入ができなかった。だが今回私が言っているのは介入を許すということ。つまり人の歴史を変えることができる。けどそんなことって。歴史介入は通常なら絶対にできない。しかし3つの特殊条件を満たすことができれば、ほんのひとときだけその可能性が開く。その3つの条件というのは何なんですか？1つ目は時の断りすらも操る
不安定な空間を糧とすること。時の断り空間、つまり忍者ヒーローズのことだよ。その通り。この空間は月読みを用いて作られた空間、故に時の流れが曖昧で過去とのつながりを作りやすい。二つ目は満月の晩であること。時を開くには地上に流れる流脈の力を利用しなければならない。流脈は空に満月が浮かぶ時こそ最も活発になる。その力を存分に使うためにも時期の見定めは重要だ。次の満月を迎えるのは明日だ。そして最後の三つ目、現代の人物と過去の人物とのつながりを示すものが必要となる。それには互いのチャクラが混ざっていなければならない。それが互いを引き寄せてくれる。でもそれって難しくないですか？だって生きてた時代が違うのにお互いのチャクラが混ざるだなんて、普通に考えたらそんなこと。そう、普通だったらそんなことはありえない。だからこそ歴史介入は絶対にできないと言ったのだ。しかしそれがなければ時の狭間を道しるべのないまま永遠にさまようことになってしまう。ボルト、君は分かっているはずだ。今の世に彼女と君をつなげるものが存在すると。そうなの、ボルト？今ほぼ二つ目までは揃っている状態だ。最後の一つを持ってくれば打ち花なしの遥かなる過去へ遡ることができ、君の望む彼女の救済が可能となる。すごい。でも遥かなる過去ってどういうことですか？そのままの意だ。遥か昔の時代、つまりナナシが生きた戦国時代のことを指している。でもそれだと。それでいいってばさ、ボルト。その時代のナナシを助けることが一番いいことだ。そうなんだよな、トネリさん。戦国はナナシを形成した時代、そこが彼女にとってのターニングポイントでもある。その時のナナシを救えば。明日の夜だ。ナナシの過去を変えたいならば明日の夜に彼女とのつながりを示すものを持ってくるんだ。おい。Ah, interessante. Então ele vai tentar salvar ela no passado, só que aí será que ele vai perder memórias dela sobre ela atualmente ou não? Porque se ele salvar ela no passado, aquilo que aconteceu não teria acontecido. Enfim, que doideira. Vamos seguindo aqui. で、なんでお前らが集まってんだよ。あんたが忘れてないか心配でね。なわけあるかよ。ナナシを助けられるかもしれねえ。せっかくのチャンスなんだぜ。でも、トネリさんが言ってたものって本当にあるのかい？ああ、あいつにもらったもんがあるんだ。ちょっと返してもらわなきゃいけねえけどな。ん？首飾り？本当に悪いんだけど、兄ちゃんに返してほしいんだ。どういうこと？ひまちゃんが持ってる首飾りがナナシさんからもらったものなの？ああ、あいつが最後に渡してくれた大切なもんだ。私とボルトの奇跡。小さいけど大切。その首飾りの石が二人の奇跡だっていうの？
約束した父ちゃんの首飾りは手に入らなかったからな。代わりのものとしてヒマに預けてたんだ。なるほど。確かに二人をつなげるものとしてはこの上ない代物だね。だろ。はい。ヒマ、いいのか。お兄ちゃん、ずっと落ち込んでたでしょ。でも今日のお兄ちゃんはすっごい嬉しそうなんだもん。何しようとしてるかは分かんないけど、頑張ってね。兄ちゃん頑張ってくんぜ。あんがとな、ひまわり。よし、準備 OK だ。お、二人とも来てたんだな。まあね、どうなるか気になるし。君とナナシをつなげるものは手に入れたかい？あ、ってしまった。あれは現実世界のもんだからこっちに持ってこられるはずがねえ。そういえばそうだね。俺しっかり握っとけば勝手についてくるもんだとばっかり。それでいい。君が身につけてさえいれば呼び出すことができる。うわあ！これで全て揃った。これより忍者ヒーローズという環境を糧とし、過去をつなげる扉を作る。さらに龍脈を使うことでその扉は開かれ、ボルトとナナシの軌跡を用いれば彼女の過去まで送り届けることができるだろう。あとは遡った先で彼女を救うことができれば万事解決ってわけね。いよいよだな。どうしたんだよ、トネリさん。歴史介入を行うには最後に一つ重要な決断をしなければならない。決断？ここまで来て一体何を決断しなきゃいけねえんだ。君が歴史介入を行い無事ナナシの過去を解決したとする。ああ、そのために行くんだ。だがナナシを助けた場合、その時は先のゼロの反乱における出来事は全てなかったことだ。今日ファンレイヤーいよ。ゼロの反乱はナナシを鍵として行われた出来事だ。しかし君が過去のナナシを救い、彼女が封印されることのない人生を歩んだ場合、ナナシが現代に現れる可能性もなくなるということ。ナナシという鍵が欠けるということは、ゼロは反乱を起こすことができない。つまりゼロの反乱はなかったことになる。もちろん事態を解決した君の活躍もなくなる。父親の過去を追いかけたことも含めて。もう一つ、ゼロの反乱がなかったことになったら消失してしまう重要なことがあるよね。この場合、美月、順を追えばわかることだよ。そもそも僕たちがナナシという存在を知ったのは忍者ヒーローズだったよね。忍者ヒーローズはゼロの計画を進めるためにナナシが作り出した空間のはず。彼らの計画はナナシの能力があってこそのものだった。でもナナシを助けた場合、彼女がゼロに加担する未来がなくなる。ということはゼロの計画は進まず、忍者ヒーローズも当然作られない。それは僕らがナナシに出会う機会も作られなかったということになる。つまりナナシとのつながりもなくなる。そういうことか、美月。そんな。
君は決断しなければならない。このまま七種とのつながりを抱いた状態で先の未来を生きるのか、それとも彼女とのつながりが消失することになっても彼女を救うため過去へ遡るのか。へっ、んなの悩むことじゃねえってばさ。悩むことではない。選択肢なんて最初からねえよ俺の中には。ナナシを助ける、絶対にな。これまでの出来事が消えるとしても。ああ、それでもいい、ナナシが助かるんならな。そのナナシとのつながりがなくなるとしても、それでも彼女のために過去に行くと。ああ、それでもだ。それに一度できたつながりはそう簡単には消えねえよ。俺は忘れる気なんて全然ねえけど、でももし万が一ナナシのことを忘れちまったとしても、大切なもんは心の中に残る、そう思うんだ。これが俺の答えだ。ナナシを助けるために俺は過去に行く。最初から選択肢はないか。分かっていた上で決断してもらったつもりだが、君は本当に強い子だ。じゃあ行ってくんぜ、サラダ、ミツキ。僕に届いたように彼女にも君の光は届くはず。ボルトなら大丈夫だよね。あんたのことだから無茶すんなっつっても無駄だろうし、だったら思いっきりやりたいようにやってきなよ。おい。遥かなる奇跡に通ずる扉よ、断りを代償に、龍脈を源に、かのしるべを伴い、今しばしの奇跡を起こしたまえ。扉に入れば過去の世界へ降り立つことができる。奇跡によって七種の近くまでは導かれるだろうが、そこから先は君次第だ。分かってるってばさ。過去に戻っていられる時間は朝を迎えるまで。朝を迎えてしまうと強制的に現代へ戻ってしまう。それまでに彼女を。トネリさん、いろいろあんがとな。バッチリ決めてくるぜ。礼は成功してからだ。だな。待ってろよ。あの時伝えられなかったこと絶対に届けてやる。行ってくる。うん、頑張ってきなさい。ここが過去の世界。ナナシの近くまで導かれるって言ってたっけ。ってことは怪しいのはあそこか。待ってろよ。さてどうする。こん中からナナシを見つけなきゃなんねえ。トウカの弟が死んだ。これで5人目だ。くそ、戦時の鬼畜どもが。明日こそ奴らを血祭りにあげてやる。ナナシを用意しておけ。ああ、今ナナシって。ラッキー、あの人らを追えば意外と早く見つけることができっかも。
おい、何者だ貴様。あ、やべ、何者だと聞いている。いや、その、なんと言いますか、うちは一族のファン的な。あ、何者だ。分からん、ただ素人な感じではなかった。スパイかもしれんな。こいつのことは後でじっくり調べてやる。牢に放り込んでおけ。ああ、残りは明日の準備だ。É, deu ruim, né? Ele deu vacilo não se ficar, é, não se esconder direito, né? Complicado. ここは牢屋。そうか、あいつらに捕まっちまったのか。こんなとこで時間潰すわけにはいかねえな。死にたいの。え、あっち、マジかよ。燃える仕組みなのかこれ。アンガトな、声かけてくれなかったら丸焦げになってたかもしんねえ。っていうか、もう一人いるとは思わなかったぜ。お前も捕まった口か。お互いついてねえな。けどちょうどいいや。あ、なあ、今会ったばかりの人にこんなこと聞くのはおかしいかもしれねえけどさ、俺人探しをしててよ。お前知らねえかな、うちは一族の。って聞いてるか。聞く必要がない、私には関係ない。つうか、お前ナナシか。だから何。あ、会えた。お前こんなとこにいたのか。なんつう巡り合わせだよ。けどよかった、会えてよかったってばさ。よし、第一目標達成。次はお前と一緒にこっからの脱出だな。んだよ、できねえとでも思ってんのか。大丈夫、牢屋くらい俺の術で壊してやるよ。一人で出ていけばいい。ん？私は兵器、私は一族のために戦う存在。指示通りに術を使う、敵を滅ぼす。泣かない、動じない、逃げない。痛みは耐える、死ぬ直前まで。命令があるまで牢屋で待機。何があっても外には出ない。それが私に課せられた使命。それを守らなければ、私は。違う、お前が生きるのはこんな暗いジメジメした場所じゃねえ。お前は戦いに使われるだけの存在じゃねえ。お前はお前の道を歩かなきゃいけねえんだ。私許せねえ、ナナシをこんなにも。絶対に解放してやる。あ、どういう仕組みかは分かんねえけど、術も封じられてんのか、ここは。そんなとこにずっとこいつは一人で。こじ開ける。あ、バカなことを諦めた方がいいのに。バカなことあるかよ。それにな、
どんなことも諦めなけりゃ道は開くもんだ。俺の父ちゃんもそうやって道を開いてきた。俺だって諦めたくねえからここまで来た。やめてよ、もうやめてよ。私はもう諦めてるんだから。私はこのまま。人が作った運命に自分が負けてんじゃねえよ。自分で決めて自分で作っていくのがお前自身の運命だろうが。お前の居場所はここじゃねえ。なんで、なんで私なんかを。なんだ今の音は。封印牢からだ。くそ、やっぱ気づかれるよな。逃げるぞ。封印を解除されたとでも言うのか。一体誰が。まさか千住殿では。ならば奴らの狙いは七しか。七しを逃がすな。必ず捕まえるんだ。ここから出たらお前はもう人に使われることはない。でも安心しろ。安全なとこまで俺が死んでも守ってやる。ナナシ、俺を信じろ。行くぞ。くそ、いない。探すぞ。まだ遠くには行ってないはずだ。いたぞ。くそ。お前はあの時の。なめた真似しやがって、クソガキが。ナナシはどこだ。さあね、あいつとは別々に逃げたから俺は知らねえってばさ。二人で逃げている姿を見た奴がいる。あいつを守ろうとしても無駄だ。途中で離れ離れになっちまったんだよ。ここにはいねえ。隠してもお前のためにはならんぞ。だから知らねえって言ってんじゃん。ガキのくせに大した玉だが、大人をからかいすぎだ。知ってたとしてもお前らには教えねえ。お前らに教えたらあいつはまた不幸になっちまう。不幸ではない。奴の存在が我らに勝利をもたらすのだからな。一族のために戦ってこそ本物の忍びだ。お前らはあいつを兵器として扱ってる。忍びとしても見てね。ほう、よく知っているな。だがそれはこの時代に生まれてきた者の定めよ。忍びとして戦う者、兵器として使われる者、持ちつ持たれつの関係が一族をより強くする。そのために人一人の人生がむちゃくちゃになってもいいってのか。それが戦国だ。させねえ、絶対に。あいつにはもう二度と辛い思いはさせねえ。適当に痛めつけるぞ。七氏の居場所と奴がどこの一族のものか吐かせ。ああ。Ah, então essa vai ser a luta. Não sei se vai ser várias barras de vida, mas vamos ver como é que vai ser. Yari seguite coroço na yo. Acontei. Jitsu, ore ga kateru yona kaite ja ne.
できることは、あいつが完全に逃げ切るまでできる限り時間を稼ぐことだ。はぁー、カドン豪華級の術、いくぞ。さて、やっと行けどけ、いけ、かぜいった。はぁー、いくぞ。燃えろ、逃さんぞ。はぁー、ほっけっ、ほっけっ。ただのガキではなさそうだ。油断するな。カトン、豪華級の術。くそ、くそ、いっけー、大変だ。ここまで何とか持ちこたえることができた。いっけー、大変だ。ちゃんと逃げてんだろうな。いっけが鋭い。これが戦国時代。あいつちゃんと逃げてんだろうな。あの人はただの気まぐれで助けてくれただけ。偶然私を助けてくれただけ。それ以上でもそれ以下でもない。だから私は逃げればいい。善意なんてこの世にはない。そろそろ抵抗をやめてはどうだ。まだまだだろうな。短い時間だったが、お前はなかなかの忍びだと分かった。敬意を表し、こちらも本気で相手をしよう。カトン王戦神の術。くそ、ここまでかよ。あいつが逃げられたなら、それで。アマテラス。ナナシ。やはりいたか。お前、なんで。俺が戦ってる隙に逃げてりゃよかったのに。わからない。私だってわからない。でも偶然でも気まぐれでも、私を助けてくれる人は今まで誰もいなかったから。それにナナシ、貴様、我々に盾つくとどうなるか分かっているのか。一族を裏切る者には重い処罰だ。いいな。私うるせえってばさ。ここにいるナナシはもうお前らが知ってるウチハナナシじゃねえんだよ。誰から命令されたわけじゃねえ。自分で決めて自分でここに戻ってきた。しかもお前たちに降参するためじゃねえ。自分の道を歩くためだ。人が作った運命に自分が負けてんじゃねえよ。
それにな、どんなことも諦めなければ道は開くもんだ。自分で決めて自分で作っていくのがお前自身の運命だろうが。ナナシ、そう、自分で決めて自分で作っていくのが私自身の運命だとするなら、あなたと共に戦うことを決めるのも私自身。なぜ初めて会ったあなたの言葉にこうも心が熱くなるのか、今この場でもわからない。でも今まで会ったいろんな人たちの中で、あなたは、あなたの言葉は違う。なぜだかそう思った。だから今だけは私は私の運命のために戦う。お前、手を。ここってやつか、これ。私が集めたチャクラをあなたに渡した。やれるよね。できねえことがあるかよ。絶対勝つ。ナナシが敵に回るとは厄介だが、奴を逃すわけにはいかん。これが最後の戦いだ。行くぞ。Vamos lá, última batalha. Ei, masaka yachoku o tsukau wa. Yoshiro, yachoku o tsukatta to nareba, ano gaki wa kanari no tsuyosa o tei ni ireta toyukoto ni naru. Nanashi, katte na mane o. Katte? Shigau. Nanashi wa yaritai koto o jibun de kimete yatta nda. Soko ni omae tachi no kyoka nante irane. Jibun ni yaru no wa.ナナシが人間だからだ。ナナシはもうお前たちが操る兵器なんかじゃねえんだよ。これでも食らえ。ナナシ大丈夫か。大丈夫。いけ。あなたが一緒にいるから大丈夫。もっともっと飛ばしていくぜ。わかった。ガキどもが調子に乗りやがった。カトン焼き尽くす球の術。行くぞ。こいつら何なんだ。ラセンさん、目の前にあるんだってばさ。ナナシの自由がやっと目の前まで来たんだ。ここまで来たんだ。最後の最後で負けちまうなんて、そんなカッコ悪いことできたよ。お前らを倒して、そんで奈良市の本当の道を切り開く。それが今できる俺の最大限だ。行くぞ。はい、よっ。下がるな、下がるな。行くぞ。はい、行けなさい。うわぁ。はぁ、ちょー、甘えらせ。くそ、うわぁ。これでも、よし、これで奈良市は。いっぱい。まさかあんなガキどもに。ここまで来ればもう大丈夫だろう。
じられない。本当に逃げられたの？ああ、これでお前は自由だ。自由。俺ができんのはここまでだ。え？一緒に来てくれるんじゃないの？悪いな、ちょっと事情があって一緒には行けねえんだよ。あなた何者なの？詳しくは教えらんねえけど、とにかくお前を自由にしたかったんだ。なんで？なんで私なんかのためにここまで？俺にとっちゃ私なんかっていうような安っぽい関係じゃねえんだ。お前は俺にとって大切な友達だ。だからお前を助けたかった。命を懸けてでも。あれが新しい兵器だとよ。あの人何？あれには話しかけちゃダメよ、危険だから。顔色変えずに人を倒していくらしいぜ。まあ上役がうまく使ってくれるだろう。つっても今のお前に言っても意味わかんねえよな。でも俺にとっちゃお前はお前だ。そこは絶対に変わらねえ。だからどうしたよ？私はずっと一人で、ずっと暗い場所にいて、みんながまるで人として見てくれていなくて、誰も味方なんていないって思ってた。でも偶然でもない、気まぐれでもない、私を助け出してくれる人がここにいた。私を友達と言ってくれる人がここにいた。私は今まで生きててよかった。私を助けてくれてありがとう。私を自由にしてくれてありがとう。ああ。なあ、畜生。もう時間か。何？悔しいけどこれでお前とはお別れだ。けど最後に伝えとかなきゃいけねえことがある。いいか、お前はもう七死なんかじゃねえ。光、内葉光だ。お前の父ちゃんと母ちゃんがつけてくれた本当の名前で、新しい場所で太陽の下で生きるんだ。
そんで人界は辛いことばかりじゃねえってこと分かってほしいってばさ。待って待ってよ待ってよ、やだ行かないでよ。私はあなたのこと何も知らないのに、名前すら。そんなんじゃ私何も。渦巻きボルト、いいか、俺たちは離れ離れでもずっと友達だ。お前は絶対に一人なんかじゃねえ、忘れんな。俺はずっとずっとお前を応援してっからな。ボルト、ボルト、いやだ行かないでよボルト。絶対幸せになれよ内葉光。É, galerinha, nota S aí. Consegui nota S em todas as lutas aqui do modo história, né? Acho que o troféu que eu peguei, acho que até envolvia isso, deixa eu ver. Ou não. Deixa eu dar uma olhadinha aqui, completamente resolvido. Isso, tirar S em todos os capítulos, perfeito. Bom, gente, só repetindo o que eu falei no vídeo passado, né? O que eu venho falando desde o capítulo 3 daqui da série. É, tudo que envolve a Hikari, né? A Nanashi, nesse modo história, melhorou bastante a história, viu? Porque a história não é nossa extraordinária, mas dá uma grande melhorada a partir do momento que ela se revela ser uma Uchiha, né? Foi o ponto mais alto aqui dessa historinha aqui. E eu até falo pra vocês, né? É melhor que muitos arcos que existem no anime, nessa historinha aqui, né? Por mais que ela tenha começado meio boba com o negócio do VR ali e tudo, né? E o vilão não seja lá essas coisas também. O nome da organização, zero criatividade com o nome zero também. Ainda assim, o negócio que envolve a Hikari e o Uchiha foi muito bom, né? Parabéns aí pro Kishimoto, né? Finalmente algo de Boruto que eu possa, assim, minimamente elogiar alguma coisa, né? Envolvendo história. Deixa eu seguindo aqui. Defenda até a morte, um caminho à luz do sol.朝か。今日は任務だったな。集合場所は？ん？木の葉の門。それなら遅刻しないわね。じゃあ行ってくる。気をつけてね。こうして集まるのは久しぶりだな。久しぶりなのはこの浜の兄ちゃんだけだけどな。ずっと他の任務に入ってましたよね。何してたんですか？ある地下組織の情報が入ってな。それの掃討作戦に加わっていたんだ。これ地下組織って何と言ったか、確かゼロとか名乗ってたかな。いろいろと企てていたようだが、すぐに鎮圧できたよ。サスケさんの助けもあったしな。え、パパも参加してたんですか？ああ、近々家に帰ると言ってたぞ、これ。やった！おお、喜んじゃってまあ。なに、娘が喜んじゃダメだっての？別に、ただお前の反応を珍しがっただけだよ。
ていうか、あんただってパパに会えるの嬉しいんじゃない？まあな、今度は何を教えてもらおうか悩んじまうよな。サスケさんを追う身としては、やっぱサスケさんが使う術は全部押さえときてしよう。だから今度教えてもらう術は…なんだよ。いや、なんか今日のボルト、心なしかいつもより明るいと思ってね。あ、美月も思った？声が軽いんだよね、なんとなく。あんた、なんかあった？いや、特に何も。何それ、理由もなく明るくなってるわけ？それが俺も不思議なんだよな。今日朝起きた時から自然と心がポカポカするっていうかさ。意味わかんないんだけど。俺だってわけわかんねえよ。この花丸先生、一人変なやつがいます。いってえな。ったく、お前らは相変わらず仲がいいな。これどこがさて、雑談はこれくらいでいいだろう。そろそろ任務に向かうぞ。よし、今日はささっと終わらせてパパを迎える準備しないと。気合い入れなよ、ボルト、ミツキ。おうよ。それじゃあ出発だ。これどうしたの？いや、今日はやたらと太陽があったけえなと思ってさ。そう？さ、行こうぜ。今日は忙しくなりそうだってばさ。Pronto, galera, agora sim chegamos ao fim da série aqui da história especial de Naruto Storm Connections. Gente, eu agradeço a todo mundo que assistiu até aqui, e como eu disse pra vocês sobre a história aqui, né? Ela é uma história que, assim, não é extraordinária, não, nada do tipo, né? Mesmo pros padrões Borutos, que eu já conheço há um bom tempo, né? Que geralmente as histórias que envolvem Boruto não são lá, nossa, essas coisas, geralmente são medianas pra baixo. Essa daqui fica um pouco melhor que a maioria, né? Não vou falar que, nossa, o melhor arco que o Boruto já teve, tudo, envolvendo todas as mídias dele, mas... sim, foi um pouquinho melhor ali da metade pro final. Como eu disse, tudo que envolve a Hikari, ou Nanashi, né, tanto faz como se preferir chamar ela, né, tem o nome verdadeiro e o nome falso, tudo que envolveu ela aqui nessa história deu realmente um grande boostzinho na história original do jogo. A história especial, como vocês preferirem chamar. Enfim... Todo mundo que assistiu aí, valeu mesmo. Foi divertido gravar aqui. O único capítulo que eu falo pra vocês que eu pensei que nunca ia acabar era o capítulo 4, né? Que foi uma injeção de linguiça lá, um negócio do Naruto lá. Mas, de resto aqui, foi bem interessante aqui essa reta final toda aqui, né? Até esse negócio de ter que voltar no tempo pra salvar ela, mas vai perder as memórias sobre ela, né? Diria que foi... não foi algo que me surpreendeu, que eu imaginei que ele ia perder as memórias, mas... Que eu fiquei um pouco surpreso que de fato ele conseguiu fazer isso, né? Com a ajuda do cara ali, obviamente. Enfim, gente, novamente, espero que tenham gostado. Se gostarem, deixa o like pra ajudar. Compartilhe se possível, que vocês ajudam o canal a crescer cada vez mais. Então é isso, fiquem aí ligados nos próximos vídeos do canal. E quem quiser, conheça os meus outros dois canais, que é o Central Survival Horror e o Central Sword Art Online. Valeu, gente, até a próxima aí. Tchau, tchau.
Ah, galera, quase esqueci de falar uma coisa aqui. É... poderia ter ela jogável no jogo, viu? Não ter ela jogável no jogo aqui é bem esquisito, viu? É uma crítica que eu fiz no vídeo passado e também faço aqui também, né? Por que que não colocaram ela jogável, né? Só pra finalizar mesmo. Bom, é isso. Valeu!帰るぜ。ん？会議の準備ができた。そろそろ行くぞ。え、もうそんな時間か？何読んでたんだよ。この前、書物室で新しく見つかった巻物だ。戦国時代の裏側について焦点が当てられた珍しい内容になってたよ。そんなもん、なんでお前が？それが最後の最後で気になることが書いてあんだよ。それで俺んとこまで確認が来たんだ。なんだそれ。後でお前も見てくれよ。なんであいつのことが書いてあんのか俺もさっぱり意味が分かんなくてよ。はあ？戦国期に内葉一族という血のしがらみを抜け、自分の足で生きた一人の女性についてその記録を記す。その女性はかつて兵器として利用され生きていた。しかしある満月の夜、意を決し一族を脱する。その時から名を改め、新たなる人生を歩むことになる。自由の身になった後、彼女は戦いに利用されることはなく、質素に、けれども日の当たることを喜び、優しさの中で暮らした。草木と共に、川の流れに揺られ、人に囲まれ、普通であることをかみしめながら。彼女は過去について話すことはめったになかったが、ある出来事だけは嬉しそうに周りに話をしたという。その逸話の一部と彼女が残した言葉を記し、ここに筆を置こう。兵器として利用され、人として生きる意味のない日々。延々と続く闇の中で、突然現れた若き忍びが運命について教えてくれました。彼がくれた励ましの言葉は、私の中でいつまでも温かな光を与えてくれています。あれから再会は叶っていません。どこから来たのかも分かっていません。だから自分の運命を歩める喜びと幸せへの感謝が、いつの日にか彼に届くと信じ、私の思いを日の光に預けておきます。どうか私の大切な友達。渦巻ボルトに届きますように。